あ、どうも、あの福田加藤さん、どうも、あのライブでいつも僕のことを連れ上げていただいて本当にありがとうございます。本当に、いや本当に、あのね、あのリバーセコ関係で結構スペースを荒らしたりとか、そういう話もありまして、あのたわし君に閉じてたりとか、そういうのをあのタイムリーにあのライブで、あの知らない方にも分かりやすく説明してくださって、そこは本当にありがたいと思ってます。はい、なんかあのね、ちょっとプロレス的なことを言おうと思ったんですけど、なんかね、あのいつもお世話になってるんで本当に ありがとうございます。あの福田加藤さん、本当にありがとうございます。行きます。